勝負は一本勝負、勝負は一本勝負。先に梅田駅に到着した方の勝ちだ。匠、よく来てくれた。匠、頼むぞ。加藤の223系1000番台がかかってるから、意地でも勝ちますよ。いよいよ始まるぞ。やっぱり宝塚戦の代表はあの2000系だ。大新鋭の8200系に40年も前の車で勝負だなんて無茶だよな。何考えてんだ。それじゃカウント始めるぞ。5秒前4321カウント。高橋圭介の8200系、個別分散式 3VF は伊達じゃねえ。勝負になんねえ。2000系のフル加速なんてまるで止まってるようにしか見えねえよ。ストレートでちぎるのは無理だ。これは1対1のバトルだ。遠慮はしねえぜ。こちら理不尽だ。2000系のライン、あんなスピードでここを曲がるやつは今まで見たことねえ。
前より隙がなくなってる。ずいぶん上手くなったこのドライバー。抜かねえと勝ったとは認めてくれねえだろうしな、あのクソ親父。しょうがねえ、あれやるか。仕掛けるポイントは中津から梅田の右カーブ。耐えた。この撤去の直線の後、きつい S 字と行き止まりの梅田駅、仕掛けられるわけがねえ。減速しないで突っ込む気か。何考えてやがんだあいつ。2000系がとんでもねえオーバースピードで突っ込んでいく。ブレーキがいかれたか。伏線ドリフト。ケイスケが負けたぞ。先にゴールインしたのは宝塚線の2000系だ。うわー、すごいよ匠さん。ナイスガッツ匠。しかも1分も差をつけられてたぞ。1分だぞ。